夏の参議院選挙全国比例で公認を受けた植松です。今日は妊婦さんがコロナワクチンを打った方がいいかという質問に対して答えようと思います。結論から言ってしまうと打った方がいいです。一つ目の理由として妊婦さんは普通の人よりも重症化しやすいという側面があります。ワクチンを打つことでその重症化から逃れられることができるので、コロナから身を守る状態にして妊娠を続けていただくということが可能になりますので、ワクチンを打ってほしいというのが一つです。もう一つがお子さんを守れるという点ですね。実は妊婦さんにワクチンを打つとお子さんの方にもコロナの抗体ができることが示されています。とある研究では半数ぐらいのお子さんにその抗体ができていて、コロナから守られる状態にあったと報告されています。そして3つ目なんですけど、これが一番皆さん気になるところだと思いますが、副反応の程度ってどうなのっていうところだと思います。妊娠の時にワクチンを打つと何か悪いことが起きるんじゃないかとか、そういった心配な声っていうのは必ずあるんですけれども、実は大丈夫だよという報告は日本からも出ました。アメリカとかではもう大丈夫だよとは言われてたんですけれども、日本のデータを集めて報告されたものがあります。およそ6000人の妊婦さんにアンケートに答えていただいて、どういうことが起きたかということを、ワクチンを打ってない人と1回目打った人、2回目打った人という形で統計を取ったんですけれども、特に悪いことが増えたというようなことはなかったと。その流産とかそういった起こっちゃいけないことが増えたということはなかったと報告されましたので、ぜひ安心して打っていただければなと思います。そろそろ皆さんのマスクが外れていく状況になっていきますので、感染対策、特にワクチンはしっかり最後まで打ってくださいね。